ああ、君獣を飼っているんだろう。ありがとう。君たちのおかげで私たちは助かってるんだ。だが、残念かな。夜は長く、獣ばかりが増え、狩りは終わらない。やがて君も死に、腐り、あるいは血に溺れるだろう。恐ろしく、そして悲しいことだ。だから、君だけに教えよう。大聖堂の右、隠された古教会を訪れたまえ。それは神秘。きっと狩りの力になる。きっと、そうなるとも。ああ、君獣を飼っているんだろう？ありがとう。君たちのおかげで私たちは助かってるんだ。恐ろしく、そして悲しいことだ。やがて君も死に、腐り、あるいは血に溺れるだろう。だから、大聖堂の右、隠された古教会を訪れたまえ。それは神秘。きっと狩りの力になる。Oh, Amygdala! Oh, Amygdala! Oh, 暴れなる落とし子に慈悲よ。Oh, 暴れなる落とし子に慈悲よ。Well, well, perchance a shortcut here. Thank me not. Your countenance speaks volumes. グズグズするなよ、幸せ者が。お望みの神秘がやってくるだろうさ。グズグズするなよ、幸せ者が。神秘にまみえるは人の幸福。だから君は幸せ者だ。私に感謝したまえよ。君のごときゲス者が本来望んで得られるものではないのだから。なんだ、まだグズグズしているかね。どうせ無意なのだ。潔く進み、運命に身を任せたまえよ。君、どうしてここに。まさか君が、アメンドーズを。そんな、まさか。まさか君、私を、恨んでいるのか？ああ、それはひどい誤解、筋違いというものだ。私は確かに秘密を教え、君は神秘にまみえ、力を得た。それが事実だろう？たとえ私が君に生贄を望んだとしても、それは心の中のこと。誰も預かり知らぬ。ノーカウントな事象というものだよ。私は確かに秘密を教え、君は神秘にまみえ、力を得た。たとえ私が君に生贄を望んだとしても、それは心の中のこと。誰も預かり知らぬ。ノーカウントな事象というものだよ。おお、そうだろうとも。私は確かに秘密を教え、君は神秘にまみえ、
力を得た。むしろ感謝するのが人の子よな。私は確かに秘密を教え、君は神秘にまみえ、力を得た。むしろ感謝するのが人の子よな。まあいい。細かいことはどうでもいい。今や君は私の友だ。その証に、これを渡しておこう。ん？疑問かね？だが友人とは常に奇遇なものだろう？ん？疑問かね？だが友人とは常に奇遇なものだろう？ああ、君か。すまんが、考え事をしているんだ。そうさな、優しげな神とその愛のひけらかしについて。ああ、君か。はあ、君か。ちょうどよい。そろそろお別れの時間なのだ。私は神を失った。新しいそれを探さなければならない。起源があれば、またどこかで会おうじゃないか。君も早く、こちら側に来たまえよ。はあ、君か。ああ、アメンドーズの件は気にするな。あれは哀れな落とし子、ゆえに救いもあったろう。だから君、お互いノーカウントというものだよ。ひどいじゃないか、君。ひどいじゃないか、友達だろう。ひどいじゃないか、友達だろう。裏切り者め。裏切り者め。うん。おお、君か。なんとも奇縁。だが、それでこそ友だ。ちょうどよい。君の役に立てそうだよ。なんとも奇縁。だが、それでこそ友だ。ちょうどよい。君の役に立てそうだよ。じゃあ、お別れだな。期限があれば、またどこかで会おうじゃないか。さらば友よ、だ。さらば友よ、だ。ん？おう、どうした？まだ君の役に立てそうかな？ん？おう、どうした？おう、どうした？何か忘れでもしたのかね？おう、どうした？何か忘れでもしたのかね？